ンタルバトルアカデミー、リモーネちゃんの出陣や。わらわはこの国の王女フィオレ、ミスティカジュエルの管理者でもある。いやー、王女様はえらい子供やって聞いてたけど、こんな小さいのに大事なもんの管理させられるなんて、いろいろ苦労してるんちゃうか。エレメンタルバトルフェスティバルの予選を勝ち抜いた若き精霊重視候補よ。名は何と申す？リモーネ・フラウス言います。会えてめっちゃ嬉しいわ、フィオレ王女様。これより始まる本戦に勝ち抜き見事優勝した者は、ミスティカ・ジュエルの力により願いを一つだけ叶えることができる。してそなたの願いは？いやちょっと恥ずかしいお願いやねんけど、実はな、王家御用達の最高級店ドルチェグストの人気スイーツビーヨンムースをお腹いっぱい食べたいんや。そのためにこのリモーネ・フラウス、決死の覚悟で戦わせてもらいます。そうか、ではそなたが優勝するのを楽しみにしておるぞ。ああ、想像しただけでよだれが湧いてくるわ。さあ気合入れてビシバシシバゴか。レディーゴー。堪忍してや。覚悟し岩石砲や。堪忍してや。これでしまいや。そりゃ堪忍してや。ごめんな、手加減できへんかったわ。見事な戦いぶりであったの。その調子で頑張るがよい。食い気は力や。どこや、一回戦の相手は。私よ。なんや、いきなり学園一の優等生リエルが相手か。ついてへんな。負けると分かっているなら棄権するという選択もあるのよ。まさか今日のうちは気合が違うんや。気合が、さあ気合入れてビシバシシバゴか。レディーゴー。嘘でしょ、覚悟し岩石砲や。
こんな無様な姿、私には見えないでしょ。ありえない。覚悟し、岩石砲や。こんな無様な姿、さあプリン、私にはしばし白くて堪忍袋の柄が切れたっちゅうやつや。でっかいやつ行くで。何してや。これがうちの実力や。この私が負けるなんて。堪忍な、どうしても食べたいんや、リオムースちゃんが。どこや。2回戦の相手は。対戦相手みっけ。なんや、アプリコか。ねえお願い、手加減してしてくれないと、アプリコ泣いちゃう。こらこら、うちにその手は通用せえへんで。トモ、そない怒らんでもええやん。さ、ちゃっちゃとやろか。さあ、気合い入れてビシバシしばこか。レディーゴーやで。これうちがもろたで。これうちがボロタで。覚悟し、岩石砲や。お仕置きしてあげなきゃね。ここ弱いの。覚悟し、岩石砲や。お仕置きしてあげなきゃね。覚悟し、岩石砲や。お仕置きしてあげなきゃね。行くで。覚悟し、岩石砲や。お仕置きしてあげなきゃね。本気のショータイムや。ビシバシしばくで。何してん。岩石砲。ごめんな、手加減できへんかったわ。なんやいつものアプリコらしないで。あれか、そんなに叶えたいお願いがあったんか。お父さんとお母さんに一度でいいから会ってみたいの。どういうことや。アプリコ、小さい頃に捨てられちゃったから。今の両親は優しいけど、でも一度でいいから本当の両親に。よっしゃ、うちが優勝してミスティカジュエルにお願いしたるわ。本当に。お前、うちら友達やん。さあ次はペア戦やで。アプリコも気合い入れてな。もちろん。やっほー、私とサイネリアが対戦相手だよ。プラムちゃんの足を引っ張らないよう頑張ります。ねえお願い、
加減してくれないかな。してくれないと泣いちゃうよ。でもダメダメ、アプリコ、バトルは正々堂々全力で。そらそうやな、ポモ。さあ気合い入れてビシバシシバゴか。レディーゴー、行くべ。こんなのは嫌です。覚悟し、岩石王や。覚悟し、ガーン、加入してや。味方さんも、プリャン、やめてください。加入してや。まだまだいけるよ。ダメなの。覚悟し、ガーン石砲や。もう少し、まだまだいけるよ。こんなのは嫌です。覚悟し、岩石砲や。まだまだいけるよ。ポニョ、味方がやられたんか。ごめんなさい。覚悟し、岩石砲や。これがうちの実力や。私の力じゃ。信じてあげなきゃね。負けちゃいましたね。サイネリアのお母さんの病気、ミスティカジュエルで治してもらいたかったね。そんな事情があったんか。リモーネ、必ず優勝してアプリコのお願い叶えてね。そやな。いよいよ決勝戦や。相手は誰や。なんや、ノーチが相手かいな。そうみたい。相変わらずクールやな。リモーネはいつも熱いな。熱くなる理由があんねん。どうしても優勝したいんや。さあ気合い入れてビシバシシバゴか。レディーゴー。これは計算外。これでしまいや。こんな攻撃、加入してや。戦いはこれから。覚悟し、岩石砲や。これは計算外。こんな攻撃、覚悟し、岩石砲や。戦いはこれから。加入してや。戦いはこれから。ごめんな、手加減できんかったわ。リモーネがここまで力を持っていたとは、計算外だ。やった、優勝や。これでミスティカジュエルに。あ、うちどないしょ。リモーネ・フラウス、ヨーレ王女様、優勝おめでとう。今年度の優勝者という栄光とともに、ミスティカ・ジュエルに願う権利をそなたは手に入れた。はい。今一度と何を願う。どないしょ、アプリコの願いも
サイネリアの願いもどっちも叶えてあげたいわ。うち決められん。遠慮せずに申してみよう。どんな願いでもミスティカジュエルの力により、力により、王女様、力により、この世に混沌を招こう。なんやなんや。我が名は悪夢の王、アルプトラオン。フィオレ王女の体はもらい受けたぞ。フィオレ王女様、悪夢の王アルプトラオム。それは人々の負の感情を取り込んで闇に落ちた精霊っちゅう話や。そんな奴にフィオレ王女様が乗っ取られてしもたなんて。とにかく早助けたらんと。フィオレ王女様はこのミスティカ遺跡の中におるんや。思わず追っかけてきたけど、うち一人でどうにかなるんかな。一人じゃありません。サイネリア、私だけじゃないですよ。この先何があるかわかんないけど、世界が混沌に落ちたら面白くないの。みんなで力を合わせるべきだわ。うん、みんなありがとう。ほんまありがとう。よっしゃ、フィオレ王子様を助けに行くで。さあ気合い入れてビシバシシバゴか。レディーゴー。私たちに任せて先へ進みなさい。早く王女様を助けてあげて。でも一人じゃ危険すぎます。力を貸す。よっしゃ頼むで、ノーチェ。フィオレ王女様。あそこや、ノーチェ。アルプトラオムを再び封印せねば。フィオレ王女様。抵抗しても無駄だ、フィオレ。諦めて楽になれ。アルプトラオム、王女様の中から出ていかんかい。我を追い出さないのはこの娘の意志。心の奥底に秘めた寂しさ、我にしがみついて。フィオレ王女様。お父様もお母様もお忙しくて寂しかった。人間とはなんと弱い生き物か。些細なことで負の感情にすぐ囚われ闇に沈む。愚かな運命を背負っているのだ。そんなことあらへん。どうかな、お前の中からも匂うぞ、負の感情が。人の情に悩まされ振り回される、さぞ苦痛であろうな。そら友達といて辛い思いをする時もあるけど、それでもみんなが大好きなんや。生意気な小娘め、良いだろう。先にお前らをひねりつぶしてやる。運命なんて関係あらへん。そんなん、うちが全部まとめて打ち抜いたる。ゴー。信じられん。
届きが。覚悟し、岩石砲や。様ごときが。信じられ。覚悟し、岩石砲や。信じられる。様ごときが。何してや。ごめんな、手加減できんかったわ。そなたたちのおかげでアルプトラウムは再び封印された。だがそのためにミスティカジュエルの力を使ってしまった。すまぬ。仕方ありません、気にせんといてください。ごめんなアプリコ、結局お願い叶えてあげられへんで。代わりと言ってはなんだが、そなたが欲しがっていたドルチェグストの人気スイーツディオムースを大量に用意させた。思う存分食すがよい。もうリモーネったら役に立たないんだから。仕方ないから、それをくれたら許してあげる。アプリコごめんな、頑張ってくれてありがとう。でもこんなにたくさん食べきれないから、みんなに持っていくよ。そやな、一人で食べるより友達みんなで食べた方が美味しいに決まってるし、みんなで一緒に食べようか。